始まりましたジャパンマスタークラス。最高峰の文化人に講師になっていただき、豊かな教養と自分らしく美しく生きるヒントを得る番組です。早速本日のゲストをご紹介したいと思います。画家で現代美術家の杉田洋平さんです。よろしくお願いします。よろしくお願いします。お願いします。杉田と申します。杉田さん、バチェロレッテという番組でも有名で、かつアーティストですので、ね、和の文化にも詳しいんじゃないかなと思うんですけど。いやいや、もう学びたいと思います、はい、ありがとうございます。よろしくお願いします、はい、そしてですね、続いてのゲストがタレントで歌人で国際文化社会学者の菅半奈さんです。はい、よろしくお願いします。着物がお似合いですね。あ、本当ですか。嬉しいです、ね、なんか本当に短歌とかやっていくと日本の文化がもっともっと知りたいというか、はい、なので今回こんな貴重な、はい、あの機会をいただいて本当に嬉しく思っております。こちらこそありがとうございます、はい、よろしくお願いします。楽しんでいってください、はい、そして続いてのゲストがザ・京都編集長の加賀亮さんです。よろしくお願いします。よろしくお願いいたします。ゲストというかもうナビゲーターという形で水先案内人になっていただいているんですけど、はい、はね、はい、本当に僕も興味あるんですけども、ほとんどまだ勉強不足なんで、皆さんと一緒に今日も学んでいきたいと思いますので、よろしくお願いいたします。よろしくお願いします。これ早速なんですけど、茶の湯と、はい、あとこの素晴らしいこの場所についてちょっと加賀さんご紹介いただいてもいいですか。はい、はい、茶の湯とは一服の茶をいただくということを目的にしながら、そこには日本人の美意識や日本人の心が詰まっているというふうに言われています。今日お邪魔する藪の内流は、茶の湯を大成した千の利休、古田織部さんとも親交の深い藪の内県中上智が流祖というふうに言われておりまして、まあ、こちらご覧いただきますように武家茶道というふうにも言われてまして、このなんか風格、武士の風格も感じさせられるような素敵なお家でいらっしゃいます。お二人は茶の湯はどれぐらいご存知だったり経験がおありなんですか。あんまりないんですよね。なんかその一時期すごい茶道に興味がありまして、茶道検定に受けたことがあるんですけど、ただ言葉、そうそう、勉強だけで終わってるので、本当に経験してみたいなと思ってました。現代美術の世界とそういう茶の湯を筆頭にした和のアートっていうのは結構距離が遠いんですか。やっぱり影響を受けてて、外国の人たちもやっぱり日本の京都の文化だったりとか、うん、庭だったりとか、そこから影響を受けて作品が生まれて、っていうかなりつながりはあるので、うん、知識としては知ってるんですけど、自分が体験するっていうのは初めてで、はい、もう今日は本当に楽しみです。知識はあるってことなんで、今日クイズがあります。それでは茶の湯の文化に触れてみましょう。ジャパンマスタークラス開講です。本日茶の湯をお稽古いただきますマスターをご紹介させていただきます。藪の内上智さんです。どうぞよろしくお願いいたします。よろしくお願いいたします。藪の内上智さんはこちらの藪の内流の14代お家元ということで、400年続くこちらのお家を継承されていらっしゃる方でいらっしゃいます、はい、本日どうぞよろしくお願いいたします。よろしくお願いします。よろしくお願いします。親元直々ということで恐れ多いですね。どうですか。ちょっと緊張した。14代目、すごい。もう歴史そのも、もうそのままですね。まあこの場に生まれ育ってもうすでに私で53歳なんですけども、それでも昔からもうレールを敷かれてますのでね、もう私別に特にこれといって緊張することもなく後を継いだというのがありまして、まあそれでこれからあといろんな世代の方とお付き合いしていくわけなんですけども、そういう時のツールとして茶道を役立てていきたいと考えています。まあ肩肘張らずに陽気楽にどうぞよろしくお願いします。それでは本日は茶の湯のまず基本的なルールといいますか、茶の湯にお邪魔させていただいて本当にベーシックなことをお稽古いただきたいと思いますので、どうぞお稽古よろしくお願いいたします。はい、よろしくお願いします。
本日は茶の湯を学ぶにあたってより勉強させていただくためにしずじの小林さんにもご参加いただきました。小林さんどうぞよろしくお願いいたします。よろしくお願いいたします。それでは早速なんですが恒例のクイズ皆様あの茶の湯をちょっとクイズを通して学んでいきたいと思いますが、佐々木さん、杉田さん、花さんよろしいでしょうか。今回はかなり勉強してきました大丈夫かな、やれるかな。今回はね結構あの優しいと言いますか、はい、もうあのクイズを通しながらちょっとお家元に、まあ、茶の湯の精神、まあ、その辺をぜひぜひ学ばせていただきたいなと思いますので、早速ですが行かせていただきます、はい、まず、まあ、今回はその茶会に参加する時の基本的なことということで、クイズというよりは茶会に参加するときに身につけてはいけないものとは何でしょうと。いきなり難しい。はい、なんだろう、はい。身近なものですね。あ、身近なもの。はい、香水。あ、それも一つ。はい。いくつか、いくつか実は。はい。あの、はい。花さん。時計。あ、それも正解ですね。あ、よかった。杉田さんもおっしゃるすればもうなんかじゃあ金物というか、ね、怪我しないようなね。小林さんよろしいですか。はい、結構です。今ちょっと挙げていただきました、うん、例えば時計、とか貴金属というものなんですが、うん、まあ、これからですね、陶器ですとか漆器などが、うん、あの、はい、皆さんの手元にやってきますので、それがこう金属と触れてる時にどうしてもカチカチしてしまったりとか、この金属のあの、うん、ベルトのところが当たってしまったりしますと、相手の大切な器を傷つけることになりますので、それはまあもてなされる側があの持つ一つのマナーとして、あの時計や指輪などを、あとネックレスとかイヤリングとかも結構あの落としたりとか、こう当たってしまったりしますと、そういうあの粗相はありますといけませんので、そういった意味であのつけないということは、まあ約束になってます。また時計の方もやっぱり時間を忘れて楽しんでいただきたいので、やはり時計はあまり身につけてこれない方がいいかなと思います。あと香水というご意見もあったんですけども、この中にあのほのかにあのお香の香りがするかと思うんですが、そのお香の香りと香水の香りが喧嘩してしまうとどうしてもいけませんので、あとお茶の香りというのも非常にほのかなものですから、うん、そういったものを邪魔しないようにという意味で、あの香水も つけないということは一つのマナーになっています、うん、さすが佐々木さんみんな正解でした。これも簡単で、はい、早速2問目、まあ、これもいろんな解釈があると思いますが、茶の湯は日本文化の〇〇と言われますが、うん、何と呼ばれるでしょう。日本文化の日本文化、そうです、ね、これ2文字ですか。これは関係ない、はいはい、あの漢字2文字ですけど、はい、あのちょっと食べ物といった、まあ、感じですかね。食べ物、はい、食べ物というか変なことしか思えないですか。全然いいですよ、杉田さん言っていただいて思いついたままに。なんか私はですね、うん、あのシンプルに食べ物とちょっと違うかもですけど、精神、なんかその今日もその学ばせていただく中で、日本文化のこう心というか精神のヒントがいっぱいあるのかなと思ったので、あの普通に精神っていう言葉を入れてみたいなって思いつつ、言われるものはまた違うかもしれないですねそうですね、それもまあ一つ重要なことかなと思います。ただちょっと今回の答えは違いました。はい、お家元、こちらあの答えと言いますか、まあ、答えとともにきっとまあこの場合は答えの裏にある、まあその精神、考え方がまあ大事なんだと思いますので、よろしいでしょうか、はい、答えを教えていただいても、はい、あの缶詰です。缶詰ですか、はい、缶詰っていうのは、茶道というのは茶の湯の文化っていうのはもうこちらに掛けております掛物、うん、そしてお花で、お花の入ってる器、そういうふうな書、あの書なども見ていただくと、それをどのタイミングでもいいですから、あの自分がなぜそのお茶を始められたかっていうきっかけ、それになっていくためのものだと表されています。
や素敵、うん、なんかですね、まあ、全てがいろいろなものが詰まっているよということで、まあ全てではないんですけども、こう日本文化の缶詰のようだというふうに表現される、こう開ければ日本の文化がわかるよというようなことでおっしゃるんじゃないかなと思います。うんうん、それでは次のクイズいかせていただいてもよろしいでしょうか。はい、井伊直弼の茶の湯一会集が由来となっている一期一会、これの対となる言葉に独座観念という言葉がありますが、一体どんな意味でしょうか。独座か、一期一会はねもう非常に有名なお言葉で皆さんご存知だと思いますが、この対に実は独座観念という言葉、一期一会なんかこう一人の中に宇宙がもうあるっていうか、他人がもう自分であってみたいな、うんうん、この空間に来た時に、うん、その音だったり匂いだったりとか、あと余白だったり、うん、何でもないところの気遣いっていうか、うんうん、それがあの他人と自分が一体なんだよみたいなメッセージをすごい感じるので、うん、自分の中にも他人もいるし宇宙があるんだよ、自分の中に全部ヒントっていうか、うん、があるんだよっていう意味なのかな、分かんないですけどね。非常にあの、ね、我々もいい答えだなと思います。はい、まあそういったあの内容かなというふうに思います。まあ、あの一期一会というのは、まあ、その日限りの、まあ、今日でもそうですけど、皆さんが集まられる機会っていうのはもうこのあと何回やるかと、まあ一回、まあ、同じ日に集まるってことはもうできないわけですから、まあ、その一期というのは一回限りであると。また今度最後にそれをこう思ってですね、自分を先ほどおっしゃるみたいな内省をしまして、最後一人座ってあの今日の一日を振り返るというような意味で、まあ、その一つこの今日の一日一回の限り、一回限りの回をですね振り返って自ら内省するというような意味かなというふうに思います。深いですよね。さっきどうですか。ね、いや勉強してきたはずが全然分からない。確かに一応一円で終わっちゃってね、まあ、こういう慌ただしい中でこう、はい、お客様をお帰りになった後にもその時間を楽しむっていう、なんか すごい素敵な美意識だなというふうに思いました。じゃあ最後のクイズに参らせていただきますと、今日皆様にもあのこちらのお道具あのご準備いただきましたけれども、はい、その中でも今回この扇子、茶道では扇子が重要な役割を担っているというふうに言いますが、それはどんな役割でしょうと。はい、それではあの藪内さんにご準備いただきましたすき家袋から皆さん扇子をぜひ出していただいて、はい、使いながらお考えいただければと思うんですが、よろしいでしょうか。あ、可愛いですね。ちょっと小ぶりな、はい、通常の扇子より小ぶりな形ですよ ね、はい、そしてこれをどう使いどういう意味があるか、なんか女性だと笑う時とか、こう歯をなんか何ですかね、こうはははははみたいな、違いますねそういう使い方もあるかもしれないヒントはあの開けない、閉じて使います。閉じる、はい、閉じて使う、ね、あ、この礼をする時こうしますよね、はい、こう相手とのこう境界線をこうなくしますよみたいな。あ、うん、ほぼほぼあの実は逆なんです。逆ですね。はい。ええ、すみません。実は相手との境界線になるものなんです。畳の部屋というのは見ていただいたら分かる通り、床の間以外はまあフラットな状況ですので、やはりこう相手とですね、やはりこう距離を取ると言いますか、要は一線を引くといったらなんかちょっと今否定的なニュアンスですけど、線を引くことで相手に対する敬いの心を表しているわけなんです。私とあなたはこう間に境界を置いてあなたを敬っていますというような意味でこの扇子を置いてお互いにお辞儀するということになっているんです。ちょっとそう思ったんですよねとか後から何でも言ってくださいいや難しかったですね。いや勉強したつもりが全然ダメ奥が深いです。本当ですね。もう何よりもやっぱり日本文化の缶詰っていうこの言葉がすごいなんかこれからもっともっと知りたいというか、何が詰まってるんだろうってすごい思いました。はい、では一旦クイズはこちらまでで、これからその茶の湯に詰まったおもてなしの心を学んでいくべくお稽古参りましょう。ではお家元、はい、
茶会の基本的な流れから教えていただいてもよろしいですか。はい、薄茶ではですね、まず席入り、そして男の拝見で、お菓子が運ばれてきてお菓子をいただく、で薄茶をいただく、で道具を見て退席という流れになります。茶会というとどうしても緊張してしまって難しいのかなというふうに心配になってしまうんですけども、はい、まずこれだけは気をつけた方がいいとか、そういう心得みたいなものはございますでしょうか。亭主と客の、会話ですね。で、そのお茶会のために亭主がどのような、心持ちでお客様を招待するための道具組みをするか、でそれを敬意を表していただいて、お茶席を楽しんでいただく。ですから決してその難しく考えることはなく、楽しんでいただければと思います。ありがとうございます。どうですか皆さん、お茶会お稽古いけそうですか。緊張するんですね。でも、でも楽しみの方が大きいですね、圧倒的に。はい、はい、楽しみ方として、お客さん3割亭主7割っていうふうなことも言われるので、うん、そのもてなすための道具、それを考えるのがものすごく楽しみになってきます。そういうのも、亭主からお客様に対してどういう思いでその道具を用意されたのかっていうことも汲み取っていただければと思います。では早速お稽古いただく、その際にまずは小林さんのお手本を習いながら、それを真似して稽古させていただければと思います。まずお部屋に向かって挨拶をするわけです。で道具を持ってこのようににじって入っていきます。で障子を閉めて、で床の間の前の畳を一時開けて、床の間の雰囲気を見るわけです。お掛物、そしてお花、花生けで横にあります香合ですね、それを見ていただきます。で本来ですとその後にこのお釜とかこの棚とか道具を拝見するわけです。早速ですけども、ハンナさん、はい、今の小林さんのお手本を真似して、はい、席入りと拝見をぜひいただきたいと思いますが、よろしいですか。はい、頑張ります。とても上手に。すごい。あ、緊張しました。常に目線を
上の方へ向けることによって床の間の掛け物でそれを流れを見てだんだんそれから下へ下がっていくとお花で皇后お花池皇后という順で見ていけるようになりますのでちゃんと座って床の間は拝見するということですね。今それをしていただいて本当綺麗にできてました。嬉しいです、はい、背筋が非常に綺麗でした。礼をされた時の背筋が非常に綺麗でした、はい、よかったです、はい、結構時間かかりますね、はい、では次の流れに行ってまいりましょうか。では小林さんお菓子の頂戴の仕方お手本教えていただいてもよろしいでしょうか。かしこまりました。では皆さん懐紙の方を出していただきまして、はいはい、まずですね、この懐紙は、まあ、2つに紙を折ったものなんですが折れてる方を自分の方に向けていただいてそして、紙のですね一番外側の部分を1枚反対側に折り返してきます、はい、こうすることで、まあ、スキア袋に、まあ、いろんなものに触れていたところが今度紙と紙としか触れてない部分が新たに出てきて、まあ、綺麗な面で取れるというところが、まあ、この裏返す一つの理由なんですが、はい、そして一旦は置いといていただいて、まあ、取る前にこうしていただくんですけども、まあ、器がそれぞれに回ってきますので隣の方にまずお先にいただきますという意味で一礼していただきます。そして懐紙をですねこの毛線と言われる敷物の外に置いていただきまして、それで、今日は2種類ですから1種類ずつ手で取っていただきます。で砂糖がついたりしますので端でこう指を少しきれいにしていただいて隣の人との間に置いていただきます。では皆さんこう両手で全てこの先ほど申しましたように1枚だけではなくて束ごと持っていただいて召し上がってください、はい、今日緑色のはスハマといって、まあ、きな粉と砂糖を合わせて、まあ、多分スハマという材料になります。あと、蝶々のこれ打ち物と言いますけども、まあ、和三盆を固めたお菓子になります。この牛ちゃんの時はこういう手でつまめるような東と言われるお菓子でいただくわけなんです。はい、では次はお家元次の流れを教えていただいてもよろしいでしょうか、はい、この後牛ちゃんをいただくという場面になります。皆さんの前に牛舎が運ばれてきましたので早速温かいうちにいただきたいと思います。まずちょっと私が見本をお見せしたいと思います。まあ、私には先頭に座ってますので右隣の方がいらっしゃらないんですが右の隣の方がいる場合はこのようにちょっとその方との間にずらしていただきまして、一礼していただきます。そして今度、まあ、普通ですとこういっぺんに運ばれてこないで一番一番運ばれてきますので隣の方がまだですからお先にいただきますという意味で一礼します。そうしましたら、まあ、右手で持っていただいて左手をそこに添えていただいて右手をこう親指広げた形で持っていただきください。で私の茶碗には、柄があります。これが、まあ、正面になるんですけどもこの正面で飲んでくださいということで、まあ、亭主の方は出されるんですが自分は少しそれを遠慮していただくという意味で正面をずらしていただきます。これは、まあ、どちら向きでも構いません。時計回りでも半時計回りでも構いませんので、この正面をずらすということにちょっと意味がありますので正面をずらしていただいてで一口召し上がっていただきます。一息で全部飲んでしまうととても熱うございますお気をつけいただいてちょっと様子を見ていただいて、はい、さあ皆さんも一緒にやってみましょう、はいはい、一緒にしていただく、はい、隣の方にずらしていただいて、はい、一緒にやるとあれなんですいいですね、はい、いい側に、はい、でで茶碗を右、はい、正面に戻していただいて持っていただいて、はい、で少しこう正面があるということがありますので、
回していただいて正面をずらして召し上がっていただきます。すいません、僕の場合正面、そうですね、あの全てのあのデザインが、はい、あるのもありますので、はい、それはちょっとまあ習慣として回しといていただくというようなことを覚えておいていただく方がいいかなと、うん、はい、あとはもうゆっくり冷めないうちに美味しくいただけるようにいた召し上がっていただいたら結構です。こんな味初めて。そうですかすごい美味しい。どちらかというと抹茶というとすごい苦いイメージをお持ちになるかと思うんですが、やはり本当に美味しいお茶はこう甘みというか旨味が強いものです。で最後ですね、あの泡までこう飲み切っていただくといいますか、す、ね、うん、最後吸い切る音を立てるようにして、とこう音を立てても、これも音は立ててもいい音です。でちょっと前に置いといていただいて、皆さん召し上がっていただきましたので、このお茶碗のを拝見するということ所作をちょっとさせていただきたいんですが、先ほどの返しを出していただきます。私どもの流派ではこれを下に引くということで、折れている方を自分の方に向けていただいて、はい、そのモセの、はい、外側に出していただいて、この上にお茶碗を乗せてください。そうしましたら肘をですね、膝につけていただくような、はいはい、小さい低い姿勢でですね、それでお茶碗を持ち上げていただきます。で、こうしますと、ま、万が一落としてるんですね、低い位置ですので、割れないですし、まあ、肘をこう膝に置いていることで非常に手も安定するというような、この姿勢位置で見ていただきます。で、お茶碗の外側のデザインを見ていただきます。そして後ろ高台と言いますけども、茶碗の部分、はい、でちょっとね泡が垂れそうになるんですが、これはもう垂れてもいいようにこの返しを引いてますので、もう思い切って下に向けていただいて結構です。そうしますと、まあ、誰が作ったかというようなハンコですとか、まあ、この高台の丸い作り方もあればいろいろな作り方もあります、まあ、そういったものを見ていただく。普通のこう上に向けていただきまして、とこう茶碗の中の、まあ、柄であったり、まあ、あとは見込みと言いますけど、お茶碗の一番底の部分のくぼみであったり、まあ、どういうふうになっているかということも一つ鑑賞のポイントになってきます。お茶碗はやはり手に実際持てる器ですので、この手の持った感覚、あとは唇につけた感覚、まあ、そういった感触も楽しんでいただけるということになってますね。杉田さん、いかがですか、お茶碗ご覧いただいて。いや、これはもう、 こう見れば見るほどなんか発見が多くって、これも牛のあのデザインっていうかがあって、あ、そうですね、ね、でこの土感というか温かみがあって、うん、で多分これ一個ずつ個性があるっていうか、そうですね、一つずつ変化がやっぱりあって、このぬくもりっていうか、その器でそのお茶がさらにこう際立つっていうか、実はこのお茶碗にだけ名前が、うん、銘というのがついているんですけど、どんな銘がついているか想像できますか。ヒントはこの季節のものなんですけど、春で、こう暖かい風のような、うんうん、こう朝焼けというか、うん、はい、こちらがね、花幕、花の幕、要は桜がたくさん入って幕のようになっているというようなイメージをこの白い部分で表しているのかなと思うんですけど、花幕という名前がついています。花いかだというか、はい、そうですね、水面に、うん、花びらが落ちてこういかだのようになっていって、それを絵に描いたことがあるんです。それをちょっとこう思い浮かべるというか、ただ単に白くてピンクってだけじゃなくて、そこにいろんな色が入ってて、うん、グレーに見えるんだけども、ちょっとブルーにも見えるし、そうですね、愛着が湧いてくるというか、うん、こう魂が宿ってる感じがしますね、本当。それではこれで皆さん基本的なお茶会のマナーは学ばせていただきましたが、いかがでしたか、感想。半野さん。そうですね、
なんかすごい守ることも多くて、うん、覚えなきゃいけないこともいっぱいあるなって思ったんですけど、時間が経っていくともうどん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 楽しくなって、うん、なんか吸い込まれるような感覚というんですか、なんかもっとこの奥深い世界と出会いたいなって思いました。もうこれからちょっと茶道でもちょっとあの学びたいなって思ったんですけど、ぜひ はい、ありがとうございます。いかがですか。最初の日本文化の缶詰という意味が、うん、この一連の稽古を経験させていただいて、うん、なんか分かりました。いろんな側面があるんだなって、うん、そうですよね、凝縮されていて、例えば頭で学んでるのとこうやって実際に拝見して自分もちょっとさせていただくのはまた全然身体感覚が違うなと思いましたんで、また本番を楽しみにしております、うん、お家元皆さんの稽古をご覧になられまして、あのいかがですか。何かもう最初はねものすごく緊張されてたっていうのが分かるんですけどね、だんだんこの短い時間を通じてですけども、あの皆さん真剣にやっていただいて、でそれぞれの興味のある点から見ていただいたっていうのがよく分かりました。ありがとうございます。そして実は本日皆さんこのベーシックなルールを学んだということで、お家元が春のお茶会にお招きくださるということで、この後はもう早速実践編に、はい、行かせていただきたいと思いますので、お家元どうぞよろしくお願いいたします。よろしくお願いします。はい、本日は起業したばかりの佐々木さんを正客として、はい、そして杉田さん、花さんを連客としてお茶事にお迎えいただきますので、どうぞよろしくお願いいたします。ありがとうございます。よろしくお願いします。このお庭は露地といいまして、お茶会のイントロダクションとも言うべき茶の湯には欠かせない場所なんです。どうでしょう、皆さんご覧いただきまして。なんか本当すごい素敵ですよね。なんか自然を感じるというか、うん、ね、ちょっとこの路地に関しましていくつか、うん、あのクイズをまた準備させていただいてますので、ぜひ皆様にお答えいただければと思います、はい、では1問目、はい、路地にはあるものとあるものをつなぐ橋渡し的な役割があると言われていますが、何と何をつなぐんでしょうか。何と何、これは難しい問題ですねこれもね、多分答えはいろいろ解釈によってあると思うんですが、今と過去じゃないですよね、うんうん、そういうのじゃないですね。この路地という場所、皆様が今外から来てどういうことを感じになられたか、うん、なんか他の地域の人も来た時にまあ一体になれるとか、境目をなくすみたいな、そういう効果もきっとあると思います、うんうん、心の何と言うんですかね、うん、内側と外側、あかなり近いですね。内面的なことは確かにそういうところが大きいかもしれません、うん、現世と来世とかそういうやつですか。ああもうどんどん近くなってますが、小林さんもういいですか、はい、お答え、はい、まあ、皆さんがいらっしゃる普通の世界、俗世間の世俗の世界と、まあ、茶の湯の世界っていうのはある種別世界、まあ、聖なる世界とも言えるかと思うんですが、そういったものをつなぐちょうど茶室というのが聖なる場所、そして皆さんが入ってきた門が、まあまあ、皆さんがというか我々が住んでいる俗世間だとすると、その中途中間点にあるのがこの路地になりますので、このだんだんこの気持ちの中にあったまあ普段の心の塵といいますか、そういったものを払っていく、この道中の中で静かにお茶をいただく気持ちを高めていくというような意味があります。それでまあ世俗な世間と聖なる場所をつなぐという意味合いがあるわけです、あとはあの市中の三協という先日教えていただいたコンセプト、非常に素敵だなと思ったんですけども、はい、あの昔、市中の三協と言われております、この、茶室と路地はですね、どういうことかと言いますと、やはりこの場所というのは実は京都駅から15分ほどの場所なんですが、非常にこう現代的な建物の中に囲まれていますが、まあ、ある種のオアシスのような形で、まあ、市中、まあ、市の中にある山のいおりのような、そういう気持ちにさせるというようなことで、まあ、市中の三居というふうなことも言われています。でも本当に京都駅から私も歩いてきてたんですけど、別世界ですよね、そうですね、この中は、はい、現代社会とは思えないような。では次のクイズに行かせていただきます。
茶室での体験を引き立てるためこの路地にはある工夫が施されています。それは一体何でしょうかと、ご覧いただいて何か気づくことがありますか。一般的な庭と言われるものと違う点と言いましょうか。はい、そうそう、こう音をさせないようにこうなんか苔とかをこう大事に育ててるとか。あ、でも美意識的に近いものありますね。はい、美意識的なこと、はい、そうですね、茶の湯の体験をこうより効果的にするというような意味があるとだと思います。普通の庭ってこんなに木生えてます確かに。ここは近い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 です。近いです。なんか木が多いな。鳥が、木があるのに、木があるのに水が、あ違うか、葉っぱがない。ありますよね。ありますよね。これが枯れてる。でもでもそういうことですね。はい、木があるのに、木があるのに鳥がいない木があるのに、お花。あ、そうです、合ってます。はい、お花。あ、よろしいですか、はい、解説いただいて、見ていただいたら分かるんですが、あまり花のつく木というのがないんですね。これは、まあ、後ほど入っていただく茶室に、まあ、一輪二輪ですね、まあ、清楚にといいますか、ちょっとあのお花を生けてますから、その道中であるこの路地にですね、たくさん百花繚乱お花が咲いてますと、茶室に入った時の花池のお花というのが何かこう、ちょっと身を取ってしまうような感じがいたしますので、この路地の中にはあまり花のつく木は植えない、また香りのするようなものを植えてしまうと、その先ほどの香水の話と一緒なんですが、喧嘩してしまいますので、香りのするような木とか花とかっていうものを植えないよということは一つの、まあ、原則のような形になってます。いや勉強になるな、ね、すごい、まあ、日本の山の中を歩いていくというような、まあ、イメージを持っていただいて、それで、まあ、心の気を清めながら歩いていただくというような感じかなというふうに思います。はい、関連して引き続きちょっと同じような美意識かもしれないんですけども、千利休さんが朝顔を見に来たいという秀吉をもてなすためにある驚きの行動をしました。一体それは何をしたでしょうと、見事な朝顔が咲いているその噂を聞いた秀吉がぜひそれを見に行きたいと、でそれをお迎えする千利休さんはある驚きの工夫といいますか行動をなさいました。それは一体何でしょうと。あまり、そうですね、朝顔を見に行きたいという方に対してこういうもてなしは普通の方は、うん、しないかもしれませんね、うん、それは失礼なもてなしなんですか。起点の聞いたというか、ある種失礼な、ある種失礼な、ある種その逆転の発想といいますか。あ、朝顔、どんな驚きの行動か、杉田さん何か思い当たります。でもすごいありきたりですけども、うん、その地域 の、 その職人さんというか、うん、まあ、屏風絵にその朝顔をこう枯れない朝顔を描いてそれを見せたとか、さすがアーティスト分かんないですよ、分かんない、そういうこともあるかもしれませんが、この場合は見事に咲いた朝顔を見に来たいと言った秀吉をどう驚かせたか、日本人の美意識がそこに感じられる驚きの行動というふうに言えるかと思うんですけども、はなさん、なんか全部朝顔を切ってしまったわけじゃないですよね。うん、近い、そうです、ね、正解です。あ、正解ですか。おやったやったやった、解説いただいてもいいですか。はい、まあ、先ほど言いました通りですね、秀吉は利休の屋敷に朝顔がたくさん咲いている、きれいに咲いていると、そういう噂を聞いてぜひ見に行くということでその約束をしたわけなんですが、利休さんはですね、そのもてなしの日の当日にそのきれいに咲いた朝顔を、まあ、一輪残して全て刈り取ってしまったと、うん、で、まあ、本当は秀吉はそのたくさん咲いた花を見に行きたかったわけなので約束が違うということで怒ったんですけども、そのまま茶室に入っていったら見事に一番綺麗な一輪咲いた朝顔が茶室に生けられてたと、うん、一番効果的にですね朝顔を見せる方法はどういう方法かということを考えて、千利休さんは、うん、そういう行動を取ったわけなんです、うん、深い
はい、やっぱり天才の考え方ってやっぱり違うんですね。そうですね、まあ、やはり我々ね千利休さんというのは茶の湯の大成者として仰いでいますけども、やはりそういった起点といいますか、そういった逸話はいろんな形で残っています。まあ、そういう本当にこう400年前の、まあ、お話なんですけども、我々も今非常にそういう逸話の中から多くを学んでいます。お家元のお茶会の準備が整ったようですね。なんで分かったんですか。先ほど水が入る音がしたと思うんですが、そちらがですね、準備が整ってこれから迎えに行きますよという合図になります。 あえて声を出さなくてもその音で、あの迎えに行く準備ができたんだということを表現しているわけなんです。それでは皆さん、お家元の春の茶会ぜひお楽しみください。ありがとうございます。正客佐々木様、本日はようこそお越しいただきました。お招きいただきありがとうございます。こちら掛け軸について伺ってもよろしいですか。はい、はい、藪の内流の11代、のお家元になります。桃月祭という家元が書きました一家天下の春と書かれてございます。たけたけしいと言いますか、勢いがあると言いますか、なんか新しいことが始まっていくような、そういった駆け上っていくような勢いを感じました。はい、
出汁草ごとですね、器を持ち上げていただきまして、まず一口召し上がっていただきます。でそのままいいように召し上がってください。上本、こちらのお茶碗は、はい、本願寺の名物であります一文字というお茶碗がございます。それを写したものでございます。佐々木様がこの度起業されたということで、うん、初めの一歩という感じで、今回は用意させていただきました。 ありがとうございます。はい、杉田さんのはですね、名前をお聞きになられたことがあると思いますが、野々村仁生という作家さん、昔のアーティストと現代のアーティストのコラボしてるコラボしてるというか、そういう意味でお使いなんですね。はい、ありがとうございます。すごく風合いが素敵ですね。ハンナさんのお茶碗、ハンナさんのお茶碗はですね、井戸脇と申します。ハンナさん出身が韓国ということでしたので、そちらのものを今回用意させていただきました。韓国で焼かれたお茶碗です。はい、そうなんですか。はい、すごい嬉しいです。お茶召し上がっていていただいていかがでしたでしょうか。いや、この濃い茶も今まで味わったことがない味で大変美味でした。はい、ありがとうございました。はい、それでは本日のお稽古、そして春のお茶会体験いただきまして、皆様いかがだったでしょうか。早速正客で本日ご参加なさいました佐々木さん、はい、いかがでしたか、今日の一日を振り返って。そうですね、いつもはなんかどういう発言をしようかって頭で考えたりするんですけど今日はもうなんか没頭しすぎて、うん、そんな余裕もないぐらいですね、もう集中してしまったっていう一日でした。確かに。はい、それで最初に日本文化の缶詰っていうお言葉があったじゃないですか。うん、はい、それで今回ずっと体験してみて、なんか自己陶冶のための缶詰だなっていうふうに思いまして、はいはい、私も40超えてきた時に、はい、なんか自分を見つめ直すというか、そういうものって何があるんだろうって考えた時になんか悩んでたんですけども、やはりお茶ってその人との対話でもありますし、物もそうですし、空間もそうですし、そしても自分自身ともそうですし、いろんな鏡を用いて自分自身を見つめ直し、他の人とのあと時空を超えたつながりみたいなのを感じるためのものなんだなっていうふうになんとなく感じてですね、これはやり続けなきゃいけないなと思ったんですよね。ぜひぜひ、はい、続きぜひご一緒いただければと思いますし、はい、杉田さん、はい、なんか杉田さんね、このお茶会等に参加なさるその体験も、まあ、作品の一つというふうに先ほどちらっとおっしゃってたんですけども、はい、どうでした、今日一日ご参加くださいまして。そうですね、本当最初はこう型があって、うん、この学ぶ方に比重がすごく大きいかなと思ってたんですけど、体感してこう遊び心がものすごい大事なんだなっていう、で他人にすごいその尊重っていうか、自分にも尊重だし、その対象物にいかにその楽しんでもらうかっていうおもてなしの心っていうか、そういうのはすごくこう再確認できたっていうか、うん、本当にこの現代アートの中に自分が入り込んでいったみたいな感じがして、うんうん、うん、本当そうですよね。非常になんか充実した時間となりました。うん、ありがとうございます。ハンナさんいかがですか。そうですね、すごいやっぱり日本文化さらに好きになりました。やっぱりこの余白っていうこの空間、これがやっぱり短歌の世界にも生け花の世界にも、それと茶道の世界にもやっぱり共通しているのかなって思ってて、でその中でやっぱりそのさっき佐々木さんがおっしゃってくださった通り、自分と向き合えるような時が止まるような感覚があって、すごい自分の中の股間がすごい働いたんですよね。なので、まあ、その中でやっぱり自分っていうのは何だろうっていうのをもう一回考えさせるようなことができて、これは言葉のいらない世界なので、逆に海外のいろんなところの方々にもやっぱり茶道っていうこの魅力は伝わるのではないかってすごい思いましたね。うん、
ありがとうございます。お家元、今の三方のコメントであったりですとか、はい、本日の3人の稽古ぶりご覧いただきまして、お感じになられたことありましたらぜひお聞かせいただきたいんですけども、いかがでしょう。まあ最初に言った通り、茶の湯というのはね、今の日常に生かせること、心構えというか、そういうものが大切やと思うんです。で、現代人というのはとてもせかせかしているような気がします。時間のない中で、どういうふうに生きていくべきだろうかっていうのをちょっと一歩止まって、その茶の湯というものを通じて、皆さんの心に一つでも残ったら、本当に今日はベストだったんじゃないかと思います。優しい染み入りますね。ねえ、かつてはね、いろんなビジネスリーダーの方、もう本当に茶の湯をたしなまれて、そんな中で自分と対話しながらこうビジネスもこうやっていかれたという、まあ、小林一三さんみたいな方であったりですとかいらっしゃるというふうにお伺いしてるんですけども、まあ、今ももちろんこういう茶の湯ってビジネスリーダーにも活かせる要素多数あるんじゃないかと思いますが、そういったところはいかがでしょう。そうですね、自分がもうちょっとせかせかしてたのかもしれないということで、野村証券の創業者でありました野村徳七郎は、おのおとお茶を学ばれたと聞いています。で、彼の場合は藪の内を海連まで取った方でございますので、その中で、体験した中でその道具を見るということも、一つの技術になったんではないかと思います。小林さん、なんか小林もし補足いただける、まあ、我々は、うん、この世界にいるので、皆さんがどういう形で、まあ、物を決断されているかということまではわからないんですが、まあ、想像するにやはり直線的に合理的にゴールを目指そうということが皆さんの、まあ、頭の中にあるんじゃないかなと。その時にやはり、直線的ではない、まあ、無駄なように見えるんですが、実はその中に、まあ、用が詰まっているというか、無用の用という言葉もありますけども、やはり、まあ、そういったふうに無駄、一見無駄だと思えることにちょっと取り組んでいただくと、先ほど大元がおっしゃったように少しこう直線的にゴール的に直線的に合理的にゴールを目指そうとするところから一歩立ち止まって、そして、また総合的な、まあ、俯瞰的な視野で物事を捉えて判断していただけるということもあるのではないかなということをいたします。まあ、まさに佐々木さんは今起業をご準備なさってらっしゃって、はい、まあ、いろんなビジネスリーダーも佐々木さんがこれからどういうふうになさるのかすごく期待してらっしゃると思うんですが、なんか茶の湯の体験から何か今日改めてお感じになられたことですとか、その起業に際してのヒントみたいなことってありました？はい、すごくありましたね。その自分が起業して一人になるっていうところもそうなんですけど、さっきなんか40って言葉言いましたけど、40って年齢ばっかうるさいなと思うんですけど40とかになったり一人になってくると鏡がなくなっていくじゃないですか。いろんな人が言ってくれたりもしなくなりますし、そういう時にいい鏡であり軸足みたいなものがないと、その後の人生ってなんか何ですかね、違う自分を発見するのが難しい気がしてまして、うん、今日ちょっとハンナさんがいらっしゃるんで一つ例を出したいんですけど、うん、J.Y. パクさんっていらっしゃるじゃないですか、うん、で最近 J.Y. パクさんの本が出てたので私読んだんですよ、うん、そしたら半分ぐらいが聖書の話なんですよね。で彼も40超えた時に自分は何のために生きるかっていうことに迷ったみたいでして、うん、もう聖書のもう専門家になるぐらい研究をして、うん、彼は軸足を作ったんですよね、うん、その時に、まあ、宗教でもいいと思いますし、日本人にとって茶道ってそういうなんか一つの軸足、うん、特にリーダーの方は軸足がないとやっぱり揺らいじゃうと思いますんで、うん、なんか私も軸足が足りないなと思ってたので、そういうなんか軸足を茶道の力もお借りしながら作っていかなきゃいけないなっていう思いを新たにしました、うん、はい。ハンナさんもね、ちょうど先ほどお話してたらやってらっしゃる化粧品のブランドが鏡ということをモチーフにブランドをやってらっしゃるというお話をお伺いしたんですが、はい、何か佐々木さんの話をお伺いになられて通ずるものありますか？本当ですね、なんか私は日本に来て短歌っていうものと出会って、本当に短歌をやりながら自分自身と向き合えるようになったんですね。なので今の自分が新しくビジネスを始めた化粧品ブランドの名前に鏡をつけた理由がそこで、実はやっぱり忙しい人々こそちゃんと鏡のようなこの存在っていうのが大事なのかなって思ったんですね。なのでやっぱりそのどんな時でも忙しい時とか年を取って
っていくときに自分と向き合う、で自分を深く理解するっていうのがそれぞれでいいと思うんですけれども、それを自分の中でちゃんと持つっていうことは本当に大事なのかなっていうのを、もう今日茶道やりながらますます思いました。短歌もね、毎日一句というか一歌、ね、読んでらっしゃって、そのごとにこう、はい、自分と向き合ってらっしゃるというお話を先ほどちらっとしてらっしゃいましたが、そうですね、やっぱり時を止めるっていうことってすごい大事なことだなと思って、おっしゃってくださった通り、無用の用っていう言葉がすごい印象的ですけれども、無駄なんじゃないかって思うことこそ実はすごい自分と向き合える大事な時間だったりするのかなと思うので、時を止めるっていう作業も必要なのかなって思いました。私も結構毎日一首ずつ歌を作る時にちゃんとこう時間を止めるので、自分らしい何かを見つけるといいですよね。杉田さんは何かアート作品作りに何か茶の湯からこうインスピレーションを感じになられたこといかがでしょう。なんか見えてないそのものっていうか、気づかないんだけども重要なものって、ね、今やっぱり合理化じゃないですけども、まあ、真っ先に必要なものっていうのが分かりやすいものに頼りがちだけども、一見その分かりにくい実用的じゃないっていうものもものすごくその実はすごく役に立ってたりとかすることが多くって、自分の感度がすごい鈍ってるんだろうなっていうのがすごい分かりましたね。作品にこう息づいたらいいなと思いますけどね、はい、こういう遊び心とか、はい、今度もね個展があられるということなので、またそういったところになんか生きてくることを楽しみにしております。いや本当ですね、はい、ありがとうございます。ではそろそろまたこれも恒例なんですけども、とお三方を感じいただきました本日のお気持ちを短冊にしたためていただきまして、ぜひお聞かせいただければと思いますが、よろしいでしょうか。はい、はい、では整いましたでしょうか。佐々木さん、早速よろしくお願いいたします。ちょっと言いたいこといろいろ言っちゃい、もう言っちゃったんですけど日本文化の玉手箱と書きました。あ、はい、今日缶詰って表現ありましたけども、私缶詰よりもっと高級なもんじゃないかなと改めて思ったんですね。玉手箱っていうのはやっぱ軽々しく開いてはいけない大切なものということで、カジュアル化するのも大事なんですけど、やはりすごく奥が深いものなので、やはりそれだけの敬意を持って向き合うものだなとも思いましたんで、この大事な玉手箱をもう世代を問わずいろんな方が大事にして、そして次の世代にまた引き継いでいければなと思いました。確かに、はい、今日いつになくなんか真剣な佐々木さんいや、いつも真剣ですと思いましたということで、ありがとうございました。どうもありがとうございます、はい、じゃあ杉田さんお願いいたします。そうですね、小窓から春の音色が聞こえるっていうふうに書いたんですけども、最後お茶を出したんだ時に、はいはい、暗闇だったじゃないですか。で暗闇で僕の位置からちっちゃな窓が見えてて、そこから2輪か1輪だけ椿が見えてて、その暗闇の中から見るとすっごい美しかったんですよね。でさっきの物語で庭に あえて花とかがなくってっていうのがあって、その強調されて、で降って気づく時になんか美しさとか重要なことって会話の中でもそうですけども、無自覚の中に美しさってあったりとか大事なことって隠れてたりする気がするんですよね。見ようと頑張れば頑張るほどちょっと見えづらくなるっていうか、なんかその、普段気づかないものにちょっと最後の最後でこうガーンと気づかされたっていうか、まあ、そういう心をずっと持っていたいよなっていうのは思うんですけどね。ぜひ引き続き、ね、杉田さんのいつもそういうなんか独特な目線の中で僕らもいろんな素敵なものを感じさせていただいてますので、引き続きどうぞよろしくお願いいたします。こちらこそありがとうございます。ハンナさんお願いいたします。はい、お願いします。五感が満たされる今日の京都に巡り来る春、うん、なんかそのすごい好感満たされて今日すごい充実した一日だったんですけど、これが巡り来る巡ってくる春っていうのがすごい意味があって、
京都そして佐渡っていうすごい長い歴史でちゃんと守ってらっしゃる方々がいて、そこに毎回こう巡り来る春のようなその気持ち、お客さんに対する気持ちもそうだと思いますし、私たちに毎回刺激を与えるようなこの心っていうところがすごい忘れたくないなと思ったので、これを最後に巡り来る春っていうのにちょっと例えてみました。ありがとうございます。素敵ですね。もうなんか補足することがないというか、ね、素敵すぎてありがとうございます。では最後にあの小林さんをリモート、ちょっと小林さんから一言ずつあの頂戴できればと思いますが。そういあの今日皆さんにこう書いていただいたことって、まあお茶の中でも非常に大切なことだと思うんです。でやはりあの我々日常から、まあ、茶道というものに触れていますけども、やはり皆さんのような方々にまた茶道の面白さ触れていただけて、またそういうふうに、いろんな刺激を受けられていただけたということに我々も刺激を受けて、もう一回、まあ、今後頑張っていきたいなという気がいたしました。ありがとうございます。ありがとうございます。ありがとうございます。お家元いかがでしょうか。本当に限られた時間の中でね、皆さん本当によくやっていただいたと思います。あの最近伝統文化があのやたらと敬遠される時代になってきてるんですけども、あの今回の、番組を通してまた新たな発見が私自身もできました。でそれをまた糧にして今後また広めて生きていければいいかなと思ってます。これにて本日のジャパンマスタークラス閉講です。皆様ありがとうございました。ありがとうございました。